降った瞬間、これよりこんな、1往復とかもやったんだけど、結構、洗濯するのよかった。で、やりすぎたと思っても、そこまでいかないんだ。はい。ということで、ドンキのペンシル竿は、こんな感じでした。まあ、ちょっと遊ぶにはちょうどいい。車に、一家に一台。車に一台。ね、あると便利ですね。はい。今回